ヒョウ柄好きやし、いつまでもおしゃれやし、汗かきやし、足の裏カチカチやし、引っ越しばっかやし、借金隠して夜逃げするし、すぐにお父さんと喧嘩するし、勝手に模様替え、ほんまええ加減にしや、一緒に寝てきてほんま暑苦しいわ、挨拶忘れただけで怒るし、なんでもっと勉強せって言うてくれへんかったや、お母さんほんまにありがとな、おかげで苦労も楽しめたせやから、胸あって何度でも言うわ、会ってるのにも次会いたいわ、恥ずかしさとかどうでもええわ、ずっといつまでもお母さんの息子、このまま行こうか、転校ばっかやし、借金で差し押さえられたし、それでも明るく振る舞ってたし、いつも笑ってたし、笑いすぎてぜき込んでいたし、しょうもないことですぐ泣き出すし、もう年やのにいつまで仕事すんや、そういえば昔辛いことあった時、あんたが死ぬなら一緒に死ぬわって、そんなこと言われたら死ねるわけないやろ、いつしかおっさんなってたわ、でも俺も親になったからこそやっとお母さんの愛に気づいた、迷惑ばっかりかけてきた、息子としてきたいはずれや、ごめんな、これからは自慢させるから、なんでやろう、なんで人生で一回しかないんやろう、こんな幸せな世界、死にたないわ、何遍失敗してもやり直せるけど、生きてることがこんな最高なら生かいきりなんて嫌や、もし生まれ変われるとしたらまたお母さんのとこがええわ、ずっと今よりも幸せにするわ、あんたをまだ育てるのきついわ、そんなこと言わんといてや、でもきっとこむせでは恩を返されへん、もしいつか記憶なくしても、もし俺のこと忘れたとしても、ずっと誰よりも笑わせるから、いつ別れが来るかはわからん、あと何回会えるかわからん、せやから、これからもっと会いに行くからな、お母さんほんまに大好きや。